ハロー YouTube たまたま金です。今日はですね、シャドウ400のヒューズが、切れましたので交換の動画となっております。電源を入れた時に、つかなくなったので、最初 10A のイグニッションのところに行ったんですけど、切れてなかったので 15A の方から切れてたということです。なのでこれをスペアで入れてあるこの 15A のやつを代わりに入れてやることで修理できるということです。早速入れて、よいしょ。一応スペアのところに返しておきます。向きは別にどっちでも大丈夫です。ヒューズボックスを持ってよろしくお願いします。